どうも、のぶひめです。今日はとわきせきっていう VTuber について語っていこうかなって思います。まあなんか最近 Twitter で話題になってる VTuber なんだけど、ガンダムのレッドフレーム回に似てるって話題になっ てめっちゃ伸びてんのよ。ヤフーニュースのって1日でフォロワーがチャンネル登録者数25,000人、そしてフォロワーも5万人超えちゃって、あっという間に私のフォロワー抜かしてって、これについてね、一言言いたいと思う。とわきせきさん、勘弁してください。私は1年間ずっと頑張って活動してきたのよ。その1年間ツイッターで1日で1万フォロワーが増えた日、本当に1万増えた日で1600人とかだったのよ。もちろんそれもすごい数字よ、ありがたいと思ってるわ。でも結局新人 VTuber がちょっとガンダムに似てるからだけで、その7倍、約7倍よ、7倍じゃない、約30倍増やしてしまうんだと思うと何とも言えない無力感が体の中に巡ってくんの。勘弁してください、本当に。 VTuber だからチャンネル登録者で、まあ、抜かされんのはもうまあいいの。ただね、私がコツコツ面白いツイートして盛り上げてきたこの Twitter という場を奪わないでください。怖かった。ニュース乗って10分で私の記録抜かされちゃったって。でもね、私にはそんな武器はないけど、ま、顔は可愛いし歌も上手いし、何よりたくさんの織田軍がいるわ。フォロワーが5万人、知ったこっちゃないわ。私は数字に表せないもの持ってるじゃない。とわきせき、歓迎するわ。同じ VTuber としてこの YouTube、 そして Twitter でどこまでも楽しもうじゃないの。デビューおめでとう。そしてこれからよろしくね。織田信姫でした。あ、サンライズさん、私に企業案件いただけないですかね。あ、無理ですか。いや、そこをなんとか、ほら私も戦国系だし。あ、はい、すいません、ごめんなさい。はいはい。